それではよろしくお願いします。本日は個体群生態学会の企画シンポジウム、新しい分野に挑戦するためにの一つということで、データ解析環境に関わる話題を提供させていただきます。本発表は私京都大学の牛尾と北海道大学の伊藤さん、龍谷大学の三木さんが共同で準備したもので、データ解析プラットフォームである R スタジオに関する話題を提供します。 R スタジオはもともとは R 言語を快適に利用するための統合開発環境でしたが、近年は R スタジオ内で Python や C 言語といった他の言語をかなり快適に利用できるようになってきています。そのため様々なタイプの解析を単一のプラットフォームで行うことが可能で、近年複雑化大規模化の一途をたどるデータ解析を補助するための重要なツールになっています。本発表ではそんな R スタジオを使うための最初の第一歩、インストール方法やつまずきポイントを解説します。また R スタジオ内で Python や C++ をどうやって使い始めればいいかについても解説します。本発表を通してデータ解析を始める最初の一歩のハードルを下げることができれば嬉しいなというふうに思っています。それでは始めたいと思います。まずですね、データ解析の重要性に関してイントロ的な部分についてお話しいたします。近年ですね、長期データの蓄積や、大規模データの蓄積、データ解析技術の発展によって他の科学分野と同じように、生態学研究においても生成されるデータの量の増加、変数の増加、データのタイプの多様化が著しいです。例えばですね、これ自分のデータで恐縮ですけども、2008年に出版した論文の元データを見直してみると、Excel データで 300KB 程度でした。で、行った解析もですね、多重比較や指数分分析、相関解析といった非常に基礎的なもので、で解析コードや、サプリなどはこの論文にはついていません。一方でですね、2020年に、発表した研究について見直してみると、DNA 配列のデータや気象データ、その他のデータを合わせると、数十から数百ギガバイトぐらい全部でありまして、で、DNA 配列解析とか時系列解析などいろいろ行ってましたので、で、全部合わせると解析コードが数千行になるというふうに考えられます。で、これはあの一例ですけども、こんな感じで生態学においても、データ量や解析量の増加傾向っていうのは、あると思います。で、何倍ぐらいというのは言えないんですけども、1000倍ぐらいになっていてもおかしくないというふうに考えています。で、このようにですね、質量ともに増大するデータや次々と出現する解析手法に対応しながら、解析の再現性や透明性を担保するにはどうしたらいいかというのは、生態学においても重要なトピックの一つです。で、例えばこれですね、2017年にイギリス生態学会の、ホームページ上で公表されているものですけれども、A Guide to Reproducible Code in Ecology and Evolution というのがあります。で、この中でですね、例えば、データ解析の再現性を担保するために、どういうことをすればいいか、フォルダーの作り方とか、フォルダーの名前の付け方、かなり実践的で細かいことが紹介されています。でですね、これ4年前の、ガイドですけども、特にデータ解析を始める方にとっては、かなり有用な情報がたくさん詰まってますので、もしまだ読まれてない方がいたら、読んでみるというのは非常にいいかなというふうに思っています。でですね、データ解析の再現性や透明性を担保するためには非常に多くの注意点が必要なんですけども、どのような環境で解析コードを書くか、つまりですね、最適な解析プラットフォームどれを選べばいいかっていうのは重要で、かつ初めての方にとっては意外とハードルの高いことなのではないかというふうに思っています。で、そこで本発表ではこのプラットフォームとして R スタジオを提案して、そのインストール方法やつまずきポイント、また他の言語を R スタジオで走らせるための触りの部分について解説したいと思います。というわけでですね、R スタジオを起点に解析を広げてみよう。R スタジオで広がる統計解析 R Python C++ という発表をいたします。で、本動画のアウトラインはこちらの通りです。で、まず動画全体のイントロダクションについては、この動画でお話ししています。で、次に R のインストール方法については、伊藤さんの方から解説していただきます。で、3番目に R スタジオのインストール方法について、牛尾の方から解説します。で、続いて R スタジオ上での Python の使用について、これは Reticulate というパッケージを使用するのですが、これについて牛尾の方から解説します。で、続いて R スタジオ上での C++ の使用については伊藤さんに解説していただきます。で、最後にインストールを終えた後、自分で解析やプログラミングの学習を進める際に重要なことについて、いくつか後ろの方から紹介したいというふうに考えています。
どうぞよろしくお願いします。